やしろあきです。いつも応援してくれてありがとうね。私は生まれ育った八代市、大好きです。八代の秋といえばこれ、八代全国花火競技大会ですね。球磨川から八代の夜空に打ち上がり、きらびやかな花火に心を踊らせ、一緒に楽しみましょうね。思い出に残る感動の一日になりま